はい、皆さんこんにちは。今日は新潟県加茂市長瀬神社に来ました。前回は加茂市内の長瀬神社に行きましたけども、今日は山奥の方の長瀬神社に来てみました。結構味のあるものがたくさん並んでおります。ここは味のあっていい場所になっております。そしてここでっかい大仏様もありますけども、逆光でするかわかりません。すごいわ。そうしましたら、じゃあここから前に進みます。では次、大仏様お参りしてみます。これはすごいわ。もう先生、入れるとこわからない。お参りしてきます。ここでは逆光で残念ですけども、すごい大仏様が立っております。大仏様でいいのかな。で、この脇、川、あ、そっか、これ音声どう取れてるかわかりませんけども、ここは味はあっていいけども、川が近くだから川がすごい飛んでるわ。大丈夫かな。それでは上がってみましょう。やべえな、川がな。このやぶ川すごいわ。大丈夫かな。去年みたいにここにぶら下げる片手にスポット食えばよかったわ。ここはすごいいいとこだ。ここ行くとあるのかな、よくわかんねえわ。行ってみましょう。あー、かいや、雲の糸もあるよ。大丈夫か。神社どこにあるんだって感じがいたしますけども、もっと上か。水持ってくればよかった。これ想像以上のとこじゃん。大丈夫か。やべえよ。マジかよ。水持ってこればよかった。あるんか、ここに。大丈夫か、ここ。あれ、山奥じゃん。こんな上だとは知らなかったよ。やっべえ。当事者にないよ。ないよ、マジに。どこにあるんだ。あそこに鳥居が見えたからすぐそこだと思ったけど、ないよ。ああ、マジ、水持ってこればよかった。ダメだ。やっべ、だんだん上がってきたじゃん。かわいい。喋っていかないと、クマが出るよ。いや、まだ続いてるよ。おぉ、ビビった。おぉ、ビビった。おぉ、ビビった。なんか言うぜ。どこだ？姉ちゃん。よいしょ。おっと。アップで、あ、沢が流れてるよ。行きましょう。やっべ。ふらついてきた。どこにあんだ。マジ聞いてないよ、ここだけは。よいしょ。どうで下に押さえてるとこがあったよ。あるんか。どこまでついてる。あ、階段があった。この上か。
あったあった、ここだ。こんなに上あって Google マップ書いといてくれよ。マジか、沈んだよ。水持ってこなかったからダメだ。よし、じゃあ行ってみましょう。なんか、こうなっております。よし、じゃあ終わりしよう。いや、マジ、心臓来たわ。水を見て、早く降りないと。よしと。よし、このままでちょっと見ていこうか。行こうか。いやー、疲れた。こんな山奥だとは分からなかったわ。あ、奥の方だ。これはやめときましょう。じゃあ次、横にあった神社行きましょう。でっかい大木があるわ。ダメだ、口の中がカラッカラ。じゃあ次ここ正面の方行ってみましょう。あー、これ落ちてるわ。あげないと。すごいボロボロだ。じゃあ戻りましょう。はい、じゃあ戻りましょう。じゃあ、花紙持ってこなかったら、花見でそうだよ。こんな山奥だって、書いといてくれよ。やべえよ、おい、おい、おい。やべえよ。おい。喋っていかないと、喋っていかないと、クマがでか、やばいよ。おっと、これはいいわ。早く降りろ。いや、やべえ。ああ、本当にマジ、喋っていかないと、クマがでか、やばいよ。いやー、マジ。幽霊よりも、クマが怖いわ。ああ、大丈夫か、おい。おっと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 。大丈夫か、おい。やべえ。なんなんだよ。ここは、すごいじゃん。やべえ。いや、ほんとにやばいよ、ここ。久しぶり、やばやばってどこ来ちゃったよ。いや、これは怖いよ。何が怖いかって言ったら、クマだよ。クマと喉の渇きが、すごい怖いよ。あ、下、見えてきた。よかった。さっき上がっていくとき、心臓来たもんな。帰ろうと思ったもん。あんま心臓に負担がかかって。
よかった。下の道が見えてきました。よかった。おっとっとっと、おっとっと。最初なんか通り過ぎた。あとは戻ろう。いやー、ここまで来ると今度川がいっぱいたくさん出るわ。川が近いせいだ。やばし。はい、スタートして戻ってきました。ここに鳥居があるからすぐそこだと思ったら全然違う山奥でした。はい、ここは新潟県加茂市 OK 参考。はい、今車へ戻って鼻かんで水飲みました。先ほど見たら長瀬神社の隣にお寺さんがあるんで、そちらの方も見学していきたいと思います。いやー、水飲んだら落ち着いたわ。ここもご立派な味のあるお寺さんになっております。この苔の具合もすごいわ。ここは味のある場所になっております。近代的な場所になっておりますけども、これはいいわ。これはいいわ。はい、今日の場所のこの詳細は下の概要欄に貼っておきます。ここは新潟県加茂市 OK 参道。